結構吹き溜まりましたね。かなりね。朝何時からやってるんですか？今日は5時半ぐらい。朝から非常に風が強く、これまでに観測された最大瞬間風速は留萌市で21.2メートルで、その他宗谷岬や興部町で25メートルを超えています。今日予想される最大瞬間風速は日本海側とオホーツク海側ともに北部と南部で30メートルとなっています。これから日本海側北部とオホーツク海側北部では大雪となり、60センチの降雪が予想されています。猛吹雪や吹きだまりによるホワイトアウトが起きやすく、交通への影響や暴風に警戒が必要です。